帰ってきたきーちゃんとるでこんにちは。こんにちは。ケンジとあかりとゆうちゃん。いーちゃんは来た。いーちゃんでーす。バックに来ました。ほら、あっち向いて。ほら。待って。きーちゃんでいーちゃんーす。です。ゆうちゃんでーす。自由に二人は新しいお家で遊んでます。はい。起きてきてバックで下がってきた。前回の動画で家を建てたという報告をしてルームツアーをさせてもらいましたが、はい、今回はその家づくりのお話をしようと思います。はい。来てはい。前回は引き渡し直後のうん本当に何もない状態の家を撮影して、もうほんまにルームツアーで終わってしまったんで、今回はそもそも僕たちがなんで家を建てようかと思ったかや、これまでの家づくりの流れなどをご紹介したいと思います。はい。ゆうちゃんきーちゃんは多分もうじっとしてられないんで、この今2階のフリースペースで撮ってるんですけど、はい、自由に遊ばせながら撮りたいと思います。はい、まだちょっとフリースペースも完成はしてないんですけど、うんおもちゃはたくさん置いてるので自由に遊んどいてもらいます。はい、活動休止中に Amazon 欲しいものリストでおもちゃとか絵本もたくさんいただきましてありがとうありございます。がとうございました。この最初キーちゃんが乗ってたバイクもなもらったやつです。もうすごい気に入って遊んでます。自由に入ったり出たりしてください。カメラは触らないで。まず最初に僕たちがなんでマイホームを建てようかと思ったかについてお話ししたいと思います。はい。もうこの家づくり計画っていうのは1年以上前から進めてました。でもな、人によっては多分もっと長い年月をかけて、土地探しとかなする人もいると思うんで、割と動いてからは早くマイホームが建ったとは思います。はい。でマイホームを考えた一番の理由はやっぱりゆうちゃんきーちゃんのことです。それまで私たちはもともと会社員だった時は転勤族でそれぞれいろんな地域に転勤して賃貸で一人暮らししてました。その後会社辞めて2人で日本一周して、北海道に移住したんですけど、基本的に2人の時はもう家を建てるという考えはなくて、じゃあカメラ触りたい。もう別にずっと賃貸暮らしでもいいと思ってました。なんかその方が身軽やし、なんか好きな場所に住めるし、なんか家のメンテナンスとかもいらないんで、なんか新しい家にずっと住んでいけるって思ってたので、賃貸暮らしの方がメリットがあると思ってました。ただ2人が生まれてやっぱりその考えは結構変わったなと思います。で特にキーちゃんが障害があったので、ずっと賃貸暮らしっていうのも何かと不便な部分出てくるので、2人のこれからを考えてマイホームっていうのを検討し始めました。はい。あとはゆうちゃんきーちゃんが学校とかな、保育園もそうなんですけど通うようになったらそんなに移動することがなくなる。自分たちが今まで生きてきたようなあちこち移動するっていうよりは、どこかに拠点しっかり置いて住んでいくっていう方が現実的なのかなというのもありました。賃貸やとどうしても学校を転校してしまうことになったりとか、そういうリスクとかもあるからできれば同じ学校で持った方がいいかなっていうか、そういうのも考えました。で一番最初動き出したのは去年のゴールデンウィークぐらいに、なんとなくマイホームのことを考え始めて、絶対に建てたいっていう思いはなかったんで、もしなんかいい土地がなかったりとか、いい物件がなかったら、ずっと賃貸でもいいなとは思ってました。で最初だから緩く土地探しと、あと新築とか中古もこだわりなかったので、中古物件も含めて探してました。ゆうちゃんきーちゃんが小学校上がるまでに、もう見つけれたらいいかなぐらいだったよな。最初はそういう考えで動いてました。ただ理想としては、新築を建てるのであれば平屋がいいなとは思ってました。やっぱりキーちゃんが足に障害があるので階段があったりすると、ちょっと不便な部分出てくるので平屋がいいかなと思って最初は平屋を建てる土地を探し始めました。ただ大阪で結構広めの平屋建てれる土地っていうと結構限られてきて、田舎の方だったりとか、場所の制限が結構あってんな。
でも探し始めてすぐに、ちょっと田舎の方ではあるんですが平屋が建てれそうな土地がありました、それネットで探して見つけたんですけど、そこはまだ古いお家が建ってたんですがそれが古いので解体して、土地として売り出しされてる形でした。それをたまたまゴールデンウィーク中に見つけてたので、とりあえず見に行こうかという軽い気持ちで、不動産屋さんに連絡して実際ゴールデンウィーク明けにそこを見に行きました。はい、広さとか値段ももちろん安かったのですごい良かったんですけど、まだその時点でどこの工務店で建てるかとかメーカーで建てるかって決まってなかったので、まずそれを決めないとローン組めるかとか、そういうのも分からなかったんで、工務店もそのタイミングで探し始めました。はい、で物件としてはすごい良くて、もう100坪を超える土地だったんでもう余裕で平屋を建てれる土地でした。はい、でそこまでめちゃくちゃ不便な場所でもなかったから、割といいなとは思ってました。都会からも離れてないので、近くに学校もあったし、ゆうちゃんきーちゃんもそういう教育面でも特にそこまで不便な場所ではなかったから割と最初に見に行った物件であったんですが、結構いいやんということで、そこに建てるかぐらいの感じやったんですけど、ほんまにあかりが言ったように工務店をまだ決めてなくて、ほんまに土地だけ最初フラッと見に行っただけやったんで、その時不動産屋さんに、工務店を決めないととりあえず始まらないということで、ただその土地も結構お買い得物件、そうめちゃくちゃ安かったそう安かったんで、他にもやっぱ買いたい人問い合わせもあるし買われるかもしれんから、もう急いでその建てる工務店とかを決めた方がいいと。でローン審査も進めた方がいいということでそれで進めました。で工務店探しは実は全然迷わんかってんな、もう他の選択肢なかったぐらいじゃん。ちょっと他も見たりしたけど、でも実際話を聞いたのはもう今回お家建てたディーズスタイルだけです、結構私たちあんまり普通の家って言ったら言い方おかしいかもしれないですけど普通の家は別に建てんくてもいいなみたいな、だから賃貸とかでありそうな家は別に建てなくていいなと思ってました。ご存知の通り変わった人生を送ってるんで、ちょっと普通の家じゃ満足できない感じではありました。で土地探しと並行して、なんとなくな工務店っていうのを見てたんですけど、その時に、インスタかな、でリーズスタイルのお家を見つけてて、でも正直他に選択肢がないぐらいめちゃくちゃいいやんみたいな。実際モデルハウスとかも見に行ってない状態ではあったんですけど、写真とかだけ見て、めちゃくちゃいいし自分たちに合いそうやなっていうのは感じてました。でその平屋の土地を見つけた後に、すぐにそのディーズスタイルの方のモデルハウスに見学に行って、で実際に見てみて、やっぱりこの家がいいなということで、もうディーズスタイルで建てようとその時点で決めました。普通であれば他のハウスメーカーさんとかいろいろ見て検討するとは思うんですけど、僕たちとしてはやっぱり普通の家は多分もう絶対満足できないと、もう見に行ったところでやっぱ違うなってなるのをもう分かってたんで、他に見に行くこともなくもうこのお家を建てようと決めました。その後も実際他の工務店さんとかネットとかSNS とかで見て調べたんですけど、やっぱりここが一番いいなっていう風になりました。前回の動画でルームツアーしたんですけど、どう見ても普通の家と違う感じちょっと開放的な感じで、扉とかないみたいな、もちろん他の工務店さんでもそういう設計というかな、扉なくすとか、選んだらできるとは思うんですけど、ディーズスタイルは最初から扉とかなくて、最初の標準が結構私たちの理想に近かったので、そうしようと決めました。アウトドア好きなんですけど、結構多分リーズスタイルのオーナーさんはそういうアウトドア好きな方も多いと思います。土間があったりとかそういう開放的な感じ、プラス、床も木材使ってたりとか、そういう面で結構アウトドア好きな方に好まれるお家だとは思います。で実際に住んでもう1週間以上経ったんですけど、ゆうちゃんきーちゃんもすごいのびのびな、遊んでくれてるからよかったなと思います。でもモデルハウス見に行った時点でもうディーズスタイルで建てようと決めたので、最初に見つけた土地でプランを作ろうと思ったんですが、やっぱりお買い得物件っていうこともあって、それを進めてる間に買い手が現れちゃって、その土地は売れてしまいました。僕たちとしてもほんまに最初に見に行った物件やったし、すごい安いなとは思ったんやけど他と比較してなかったから、それがほんまにどうなんかっていうのは
実際分かってなかったんですが、まあ、ほんまに土地を探してる状態、工務店とかも決まってて、場所も大体決まってて、そこに土地出てきた買おうと思ってる状態だったらもうそこ買ってたかもしれないんですけど、まだほんまに初めてもうってか軽い気持ちでまだ絶対家建てたいってそこまでその時は思ってなかったので、そんな状態の時に出てきた土地やったから他も企画してないし、まだどうするか決めきれずっていう時にもう他の方が買われてしまったので、その土地はちょっと決めれなかったという感じで。はい、ただ DU スタイル建てようというのはもう決めてたので、まあ、引き続き土地を探すことに決めました。はい、だから一回工務店のモデルハウス見に行った時点でもう家は建てようってなったよね。でまあ土地は、まあ、最悪ほんまに小学校上がるまでに探せたらとは思ってたんですけど、まあ、でも2人がどんどん探してる間にも大きくなってきて、やっぱり広いお家の方がいいなっていうのは感じてたので、できるなら早く建てたいと思ってました。はい、でその土地探しを並行してやってる間に、まあ、中古の物件も、まあ、探したりしてました。実際去年の6月とか中古の戸建て物件見に行ったりして、まあ、探してました。でそしたらまた新しい土地が出てきたっていうことで不動産屋さんに連絡もらって、それも同じように平屋が建てられる100坪以上のめっちゃ広かったよね、あそこ土地でした。はい、で一番最初に見てた土地と、まあ、結構近い場所、近いエリアにあるところだったんで、平屋が建てれそうということで、まあ、一旦そこでまたプラン作って進めることにしました。はい、まあ、ただその土地はちょっと入り口が狭い、その家の土地に行くまでにちょっと短いんですけど、ちょっと狭めの道路を通らなあかんかったりとか、あとはちょっと田舎の方なので制約とかもあって、その工事にお金がかかったりとか、そういうのもあってちょっと見送りました。はい、その時点で平屋だとやっぱり結構土地探しが難しい、なかなかやっぱり出てこうへんっていうのもあって、でキーちゃんの将来のこと考えると平屋がいいとは思ってたんですけど、キーちゃんすごい活発で、なんか階段とかも全然登るぐらいの運動活発に動いてたから、もしかしたら階段あってもいいんじゃないかっていうふうにその辺りから思い始めました。やっぱり2階建てにすることで土地探しの幅が結構広がるし、でまあ2階建てにしても1階に部屋を作ればキーちゃん2階に上がらなくても将来生活が完結できるようにすれば問題ないんじゃないかなというふうに思いました。はい、なのでまあ2階建てのプランも考えたということで、実際土地探しのエリアも広がって、でその段階でまたいい土地が見つかりました。はい、まあそれが去年の夏前ぐらいに見つかって、まあ、次はなのでDUスタイルの2階建てのプランっていうのをそれで描いてもらってやろうと思ったんですけど、まあ、その土地もそれをしてる間に買い手が現れたということでした。はい、まあ縁とかなタイミングもあって、別にそこまで長い時間かけてるわけではなかったんですけど、やっぱりもう買いたい人はもう探してる人が多いからな、タイミング合わずに。僕たちも家建てれないっていうのがありました。はい、ただその土地が売れたすぐ後ぐらいに、もう実際今の家を建てた土地なんですけど、そこが出てきました。もともと売ってはいたんですけど、結構広めの土地で売ってて、ちょっと私たちには広すぎるかなっていう値段的な部分とかも考えるとちょっと広すぎるなっていう感じだったんですけど、その土地がこう分割してな、売るということでめっちゃいいやんってなって。ここに決まりました。はい、で実際にこう出てきた土地を契約したのが、去年の9月に土地を契約しました。はい、でそこからお家のプランの打ち合わせとかも進めながら、実際に土地の決済をしたのは12月で、お家の工事が始まったのが年が明けて3月から始まって7月の末に完成したという状況です。はい、なので一番最初土地を見に行った時から言うと、1年ちょっとぐらいで4棟建てたので、かなり早い方だなとは思います。実際土地探しで3年とか5年とかかける人もいると聞いたことあるんで、僕たちは運よくほんまにいい土地がすぐ見つかって建てることができました。はい、決めてからは結構早かったよな、建てるって。なので最初はゆうちゃんきーちゃんが小学校上がるまでに建てれればいいかなと思ってたんですけど、ほんまに1歳で建てることができたんで、ちっちゃいうちもな新しいお家を建てるし、それはすごい良かったなと思います。
やっぱ0歳の時はなそこまで活動範囲広くなかったけど、1歳前後ぐらいからすごい2人も活発になって、前の賃貸じゃちょっと手狭というか、やっぱり遊び足りてない感じはすごいあったので、早く建てれてそれはすごい良かったなと思います。結果的になんかお庭とかもやっぱり賃貸じゃなかったりするし、広いお庭もできたので遊ぶところ増えて2人も楽しそうにしてるから、ほんまにそれは良かったなと思います。まあ最初だから平屋を建てようと思って進めてたんですけど、結果的には2階建てのお家になりました。ただ、ルームツアーでも見てもらった通り、1階の離れ部分に部屋を作ってるので、もし仮に将来キーちゃんが2階に上がるのをちょっと不便やなってなった時は、その1階の部屋をキーちゃんの部屋にして、でお風呂とかトイレも全部1階にあるんで、1階で完結できるような作りにはしてます。で外にもスロープを作ってるので、例えば車椅子で移動するってなった時もちゃんと家に入れるように作ってます。ただそれもだいぶ先の話で、今の成長を見てる限り多分階段とかも普通に登るようになると思うから、念のためスロープ作ったりとか部屋を考えたりしたんですけど、もう全然2階で過ごすことも増えると思うし、それはちょっと将来どうなってるかは分からないんですが、一応どうなってもいいように作ったっていう感じかな。臨機応変に対応できるようにお家作りをしました。これはまた別の動画で話そうと思うんですけど、キーちゃん最近は義足が完成してリハビリを頑張ってます。なんかもうほんまに階段上がれると思うけど前の賃貸でも階段自分でハイハイでよいしょよいしょって言って登ったりとか、今の家でも階段登ろうとしてるんで、なんか行けそうな気はしてるけど足に障害がある人とかはもう片足でケンケンしながら家の中で生活したりとか、ちょっと杖で補助しながら過ごす方も多いみたいなんで、おそらくキーちゃんも運動神経いいし上半身の力すごいから階段も手すりあるんで、全然ケンケンとかで登り降りできると思います。お風呂場とかもすごい広くしたんで、私たちもでも将来なんていう体が不自由になる可能性とかももちろんあるんで、割と対応できるお家になったかなとは思います。最初平屋建てようと思って進めてて、やっぱり土地探し含めて平屋はすごい難しいなとは思いました。で結果的に今2階建てのお家建てたんですけど、それはすごい良かったなと思います。やっぱり、土地が制約されるんで、ちょっと田舎の方になったりとか、生活で、家の中はすごい快適になるけど、生活環境がちょっと不便になる部分があったと思うんで、今思うとこの建てたお家ですごい良かったなと思います。平屋探してた時よりちょっと便利な土地を見つけれたので、それはすごい良かったかなと思います。結構僕たちの理想がもうすごい詰め込まれてるお家で、お庭も広いし、1階に離れで部屋があったり、キッチンカーの仕込める場所があったり、割と妥協したところはないかなというふうに思ってます。実際工務店も他は見てないんですけど、今リーズスタイルのお家に住んでみて大満足しています。これから何十年って住んでいくから不便なところとかもちろん出てくるとは思うんですけど、今のところすごい良かったなと思ってます。で今は自分たちで DIY して棚つけたりとかいろいろ使いやすいように工夫していってる段階で、それも楽しいな。普通の家やったらもう完成形を綺麗な状態渡されてとかかもしれないんですけど、自分で棚つけたりとか、そういうのも思い出になるし、カリーゴを作った時のことをちょっと思い出しながら楽しめてます。自分たちでやると愛着がさらに湧く感じはあります。ただ今現状それで1週間以上は経つんですけど、フリースペース収納にするって言ってた場所とか全然まだ何もできてなくて段ボールとか衣装ケースのまま荷物が置かれてます。それも板とか届いたら DIY するのと、キッズスペースとかももうめっちゃ広いからとにかくおもちゃ出てるけど、ここももうちょっと使いやすいように整えていきたいと思います。住みながら使いやすいように変えていこうと思います。結構 YouTuber だとローン組めるかとかそういう心配もあったりしたんですけど、なんとかなりました。実際の細かくローンの話とかしないんですけど、やっぱり個人事業主で会社員とは違うんで、ローンの部分でも苦労した点はあります。また DIY の様子とか完成版のお家のルームツアーとかもできたらなと思ってるので、楽しみにしていただけたらと思います。
2人が遊んでる様子とかもな、うんこれから撮影していけたらなと思います、はい実際お庭で昨日うん初めてプール開きをしました、前のお家やったらちょっと庭がなかったんでできなかったんですけど、早速なプールをやりました、めちゃくちゃ楽しんでておきいちゃんとか出たくないみたいな1時間以上多分入って1時間ぐらいな遊んで満足するまで遊んでましたまあだから賃貸暮らしやったら経験させてあげられなかったこととかもたくさんあると思うので、そういうのもなこのお家で2人に楽しんでもらったらと思います、はいあ、もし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 はいはいもしもしはいもしもしあゆちゃんもあ、もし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 誰でもちもちこれはリモコンやから電話ではないんですがはい、もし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 はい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 もしもしはーいもしもしはいというわけで今回は僕たちが家を建てた理由と、家づくりの流れをお話しさせていただきましたはいまたうちのこともちょこちょこ動画にしていこうと思いますはいそれでは最後までご視聴いただきありがとうごありがとうございまざいまししたバイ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 さっき言ってたバイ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 ゆうちゃんはバイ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 してるな。バイバイ。